はいどうも、フナちゃんです。じゃあ本日は皆さん見てください、こちら。ビクトリーボックス。これ今回200個集めてきました。いやー200個集めるのにリアルタイムマジで6時間とか7時間、いやもっとかかったかな。実際相当時間かかったんで、いやなんとかね200個集めましたんで、今回は恒例の開けてみた動画、開封動画撮っていきたいと思います。なんか一説によると、今回のビクトリーボックスからはマイタウンが出るみたいな、なんか前回もどうも言われてたんだけど、前回はなんかスライムカープリズムが出たとかうんたら、なんか毎回なんかちょっと、その都市伝説みたいのが変わるんですよね。なんですが、この前ライブをやっていたら、ビクトリーボックスからマイタウン権利書が出るみたいな、そんな感じのコメントをいただいたんで、いやまあ、どうなんだろう、ちょっと嘘っぽいけど、出る可能性が、まあ、ないと言ったら夢がないんで、あるっぽいですよ。というわけで、実際に200個開封していきたいと思いますんで、今回こそはね、マイタウンとはいかずとも、まあ、スライムかプリズムとか、なんかそういった高額商品が出ると、めちゃめちゃ嬉しい。というわけで、早速やっていきましょう。はい、というわけで早速やっていきます。じゃあまずはこちら9個開けていきましょうか。第1バッターは、まずは福引券10枚、アナザー、ハッピーハート15個にバトルロードが1400枚、コイン1300の1000枚、で福引券5枚にバトルロードコインが1400枚、でチケットが5枚出ましたね。そう、なんか今回新しく追加された要素としてバトルロードチケットが新たに出るようになったらしい。まあ最近ではね、イベント期間で500枚バトルロード配ったりとか、そういった運営の明らかにこれからバトルロードでフリーバッジ2とかなんかその辺を出しますよと匂わせた感じなんで、いやめちゃめちゃねこのチケットが出ていると。まあというわけで5枚ビクトリーボックスから入手することができました。で、コインが1100枚と。まあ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 、でも、バトルロードチケットは非常に嬉しいでしょう。これまでこのバトルロードチケットを入手するためには、プレゼントチケットを犠牲にしないといけなかったんですが、それがね、無料で手に入るってわけですから。いやまあ、これは今回ビクトリーボックス、開ける価値はそれだけでありそう。で、福引券7枚に、身代わりコイン。あ、身代わりコイン出るんですね。で、福引券4枚出て、で、3枚。で、3枚また出て、福引券4枚に4枚。なんかちょっと渋いな。で、ね、バトルロードコインが1100枚に身代わりコイン。なんか急に身代わりコイン出るやん。これ全然嬉しくないんだけど。身代わりコインとか正直役に立ったことって俺、ほとんどないからな。せめてバザーとか店売りができればまだしも、これ店に売っても10ゴールドだからな。だから出る意味って全くなくて、倉庫にもう200枚ぐらいあるんだけど、もうちょっと出ないでほしいわ。それでは3回目。はい、1100枚。はい、1300枚。ハッピーハート15個いらない。まあでもハッピーハート15個で1個300で売れるってことを考えると4500ゴールドですから、まあ約5000ゴールドが出たって考えると、いやごめん、やっぱ渋いな。でバッチ交換券金で、バトルロードコイン1200枚。あ、来ました。これロードチケットがね10枚、ありがとうございます。で、コイン3000枚。バッチ交換券銀。で、福引券10枚。ちなみに、コインに関しては、ハッピーハート100枚で1個交換することができて、ハッピーハートは1つ300ゴールドで店売りでできるんで、なので、バトルロードコインが1枚あたり3ゴールドの価値というわけですね。まあ、なので、バトルロードコインが1000枚出たら3000ゴールドの価値ということになります。はい、続いて、1400枚。ということは、これは4200ゴールドということですね。で、1300枚。で、福引券が3枚。バッチ交換券虹が1枚。おー、虹いいっすね、虹。虹いいよ。結構虹バッチってね、交換したいですから。で、福引券3枚に7枚。で、からのバッチ交換券。これはいらない。で、1200枚出て、コインが1300枚。まあなんか、まあ、金策としてはどうなんだろう。うまいのかな、これ。福引券3枚に、福引券5枚に、バトルロードチケット。嬉しい。あ、コイン、あ、来た。1万枚。これは3万ゴールドですから。まあ、そう考えると、討伐以来1回分ぐらいな感じですから、まあまあまあ、ちょっと嬉しいよ。1400枚、1000枚に、あ、バチ交換券、光いいですね。で、ハッピーハート15個。バトルロードチケット10枚。これまではね、仲間モンスターが正直あれだったんで、バッチ交換券って言われてもなんかピンとこなかったけど、まあ今ではいろんな遊び方もあるし、いろんな強いバッチもあるんで、まあちょっと光とか虹の交換券は嬉しいかな。で、1400枚出て、福引券が15枚。あ、15枚いいですね。で、コインが1400、福引券3枚。身代わり。で、からの福引券3枚、チケットが10枚。いいね。
福引券3枚、福引券4枚、ありがとうございます。どんどん上げていきましょう。5000枚、1万5000ゴールド、福引券20枚、1枚あたりだいたい2000ゴールドぐらいの価値ですから、まあこれもだいたい4万ゴールドぐらいの価値になるってことですね。で、福引券3枚、で、コインが1200枚、1100枚、1000枚、どんどん下がり、虹、ありがとうございます。で、チケット5枚、ありがとう、ハッピーハート30個、30個っていうことは、まあ1個300で売れるんで9000ゴールドの価値。で、バチ交換券光、3000枚、福引券5枚、福引券3枚、バトルロードコイン1200枚、で、コインが1000枚、で、1200枚ときて、バチ交換券いらない、で、福引券3枚。まあ、なんだろう。まあ、確かに金にはなるけど、ちょっと地味だな。いや、なんか、嬉しいんだけど、なんか、なんか、ドカンと一発何か来てほしいですね。福引券4枚、4枚、で、7500枚は嬉しい。1400枚。結構ばらつきあるんですね、コインってね。で、チケット5枚に、で、あと、福引券15枚。で、バチ交換券銀。コインが1200枚に3000枚。で、続いて、はい、こちら。福引券7枚、チケットが5枚。福引券が4枚。バトルオードコイン、1万枚、3万ゴールド確定。福引券が4枚、バトルロードチケット10枚、ありがてえ。バッチ交換券、ハッピーハート15個、これアナザーハートとか出ないから。で、バトルロードコイン3000枚、で、バトルロードコイン1万、また来た1万、結構いいね。もうこの時点でもう3回出てるから10万ゴールドはもう確定で、っていうことは意外と金になってる。で、5000枚来て、5000枚来て、ハッピーハート15個、で、1400枚来て、15個来て、1200枚、1200枚、バトルロードチケット5枚、いいっすね。さあ、残すとこ、半分になってしまいました。101個。なんとかここから巻き返していきたい。ちなみにいろいろ計算した結果、今、バトルロードコインに関しては約10万枚出たんで、まあ結構出る感じっすね。で、はい、じゃあ開けていきましょう。福引券4枚、3枚、バッチ交換券2次、福引券5枚、バトルロードコインが1000枚、で、5000枚と来て、で、福引券が15枚、バッチ交換券1枚、で、福引券が4枚。もうゴミっすね。ちょっと嬉しくねえんだけど、あんまり。バトルロードコインが1400、金が出て、福引券が4枚、福引券5枚、バトルロードコインが1000枚、で、福引券が4枚、4枚と来て、バトルロードコインが1200枚。福引券が7枚。いや、ちょっと待って、さすがにさ、いや、ま、今回200個だけどさ、前々からやっぱ考えると、俺、自分で3000個ぐらい開けてると思うんだよ。っていう風に考えると、いや、もうマジでそろそろ何かドカンとさ、スライムかプリズムでも何でもちょっと出てきてほしいんだが、ハッピーハート60個。そう願った矢先、なんかちょっと反応に困る数が出てきました。せっかくなら99個出てくれよ。で、バチ交換券金、バトルロードコインが1000枚、福引券5枚。で、ロードチケットが10枚。わからの、また、バトルロードチケット20枚。福引券が7枚。福引券4枚。バトルロードコインが1200枚。まあ、バトルロードチケットは嬉しいけどな。ハッピーハート45個。福引券が4枚。4枚。バトルロードコインが1100枚。バチ交換券に、コインが1100枚。1000枚。バチ交換券からの1200枚。もう65個しかねえんだけど。いや、この数十分の動画を撮るためによ、俺はもう6時間も7時間もずっとやってたんだよ、これ。ずっとライブ中とか。いや、ちょっとマジ、その苦労を返してほしい。福引券4枚、バトルロードコイン1400枚、交換券金、福引券3枚。いや、もうコインが1000枚。うわ、コインが1000枚、1400枚。ちょっと待って、バチ交換券が銀、コインが1000枚。ちょ、せめてな。なでもマイタウンとは言わん。マイタウンとは言わんが、なんか一撃100万ゴールドぐらいの何かが欲しい。福引券10枚。バトルロードコイン1100枚、福引券が3枚、交換券光、で、コインが1300枚、1100枚、バッチ交換券銀、コインが1400、コインが1200。やべ、なんか、これまで費やしてきた時間と、この得られるものが、なんかちょ、考えると、頭痛くなってくるわ。ちょ、ぐにゃーってなってくる。ハッピーハート15個、福引券10枚、バトルロードコインが1200枚、福引券15枚、コインが1000枚、福引券3枚。なんかもう合計の数じゃなくて、マジさ、他全部牛の糞でいいからさ、一撃なんかドカンと100万ゴールド出てきたみたいな、そういうなんかインパクトが欲しいわけよ。コインが3000枚、バチ交換券、福引券15枚、ありがとうございません。はい、どんどん開けていきます。福引券4枚、バチ交換券じゃねえ、バトルロードコインが1300枚、もうなんか幻覚すら見えてきた。コインが1000枚、バトルロードチケットが5枚、コイン1100枚、1200枚、1400枚、コツコツ上げるな。
コインがまた1400。ちょっとまあコインしか出てこない。おふざけ、ちょ、なんも違う。そうじゃない。福引券5枚。バトルロードコインが1300。福引券3枚。コイン3000枚。コイン1000枚。福引券3枚。コイン1200枚。福引券5枚。コイン1万枚。さっきまで嬉しかったけど、ちょっとなんかもう、このビクトリーボックスの残り数で考えるとちょっと、なんか違う。もうやばい。首に鎌をかけられているような、そんな感じ。コインが1000枚、福引券3枚、バトルロードコイン、チケットが15枚、チケット5枚、コインが1003、コインが3000の福引きが4枚、コイン3000枚、コイン5000枚、福引券3枚。もうちょ、待って、とりあえず、残り、はい、9個にしましょうか、切りよく。交換券金、コインが3000枚。はい、じゃあ残すとこ、ラスト。ちょっと、これはマジで、なんか、ドカンと、マジで来てほしい。いや、期待してないって言ってもさ、正直ね、ぶっちゃけ期待してないよ。どうせ今回もゴミしか出ねえんだろうなとか、まあ、内心思ってるよ。まあ、ただ、そこに、ちょっと期待もしてるわけじゃん。期待してないとは言いつつも、やっぱ期待しちゃうのが人間なわけで、いざこうやってゴミしか出てこないと、やっぱ人間というのはがっかりしてしまう。ということで運営さん、お願いします。ラストバッター。はい。1100枚。福引券20枚。ハッピーアート30個。なんかちょっと多いぞ。なんか最後だからかちょっと多い気がするぞ。なんとなくこう全体的なレートが。コインが3000枚。はい、チケット10枚。1100枚。ちょっと待って。残り何個？残り、ちょ、怖いんだけど。福引券が7枚。チケット10枚。ちょ待って、まだある、まだある。福引券、ふぅ、終わっちったな。はい、というわけでいかがでしたでしょうか。まあ最悪のね、終わり方というか、いや、まだいや、なんつうか、この一番良くないよね、終わり方としては。いや、例えばさ、これでさ、じゃあビクトリーボックスがもう牛の糞と100万ゴールドの2択しかありませんっつってさ、で全部牛の糞だったら、いやまださ、いや全部ゴミだったーっていう、この逆にゴミみたいな結果っていう、まあそういうので取れ高的にはいいじゃん。で100万出てもいいじゃん。まあ、でもさ、まあ、このなんというか絶妙な、なんつうの、まあ、もろもろ出て、まあ、やや美味しいみたいなさ、そのやや美味しいが一番取れ高的には良くないんだわな。個人的にもあんまり嬉しくないしね。まあ、せっかくなんで、実際どれぐらい稼げたかっていうか、金額にしたらどれぐらいになるのか、まあ、それもちょっと見ていきたいと思うんですけども、まあ、まず出たものが、バトルロードチケット99枚と56枚で、合わせて155枚、200個開封したら出ました。で、あとは、金、銀、虹、まあ、それぞれ、まあ、こんな感じに出て、身代わりコインが3枚、まあ、これがかなり低確率ですね。で、福引券の方もたくさん出たんで、そちらはどれぐらいかっていうと、これ最初に福引券が9204枚持っていたんで、200個開けたら福引券が374枚出たことになります。で、バトルロードコインに関しては、初めに293721枚持っていたんで、そこから今の47万枚を差し引くと、177100枚、バトルロードコインが出たことになります。で、ハッピーハートに関しては270枚持っていて、最初に0個にしていたんで、もうこれは270個、そのまま出たということですね。じゃあまあ、これらをすべてゴールド換算にしていくと、まず、バトルロードコインに関しては、1枚あたり3ゴールドの価値になるんで、ハッピーハートに交換して売れば、なのでまずそれで531,300ゴールドで、ハッピーハート直接出た分に関しては81,000ゴールド、さらに福引券に関しては300枚ぐらいで、それが1枚あたり2000ゴールド換算だとすると748,000ゴールド、全部合計するととりあえずまあゴールド換算できそうなものだけで136,300ゴールドということになりました。まあ正直ね、6時間ぐらいやって130万ってことを考えると、まあ今回のバトルロードに関しては時給換算するとまあ大体まあ20万からまあ30万ぐらいなのかなと。まあというのも、一応この換算はしなかったけど、バトルロードチケットに関しても155枚も出たし、バッチ交換券に関してもまあ割りかし結構出たんで、まあそういうところを考えると、金額以外にも得られるものは結構あるかもしんないし、ワンチャンスライムカープリズムとか出たらめちゃめちゃ嬉しいんで、まあ毎ターンはさすがにね、もう都市伝説レベルだとして、それは期待せずに、で考えると、まあ、まあ楽しみながらいい金策にはなるのかなっていう感じはしますね。まあというもののね、やっぱ金額じゃないんで、こういうのは大事なのは結局何が出たか、それが一番大事なんでね。まあそういう意味で考えると、今回は大失敗、敗北ですね。ちょっとまあ次回こそはね、スライムかプリズム、あれとか出してみてえな。ちょっとリベンジ動画撮りたいとは思うんで、もし
自分がまだやる気があってビクトリーボックスを集めることがあるんであれば、またリベンジ動画を出させてください。ちょ、今回は敗北だわ。今回は負けだわ。だが次こそは勝つ。今回の動画、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは皆さん、また会いましょう。さよなら。